すごい。じゃーん。すごいね。じゃじゃじゃーん。読めるかな。すごい。 Thank you for 1000 subscribers。1000人ありがとうございます。切られました。はい。ロールケーキ。断面どう？断面燃えてる？すごい。燃えてる？断面燃えとかあるじゃん。何それ？初めて聞いた。え？燃える？燃え。燃える燃えずっきゅうの燃え。そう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 。断面燃え。初めて聞いた。ダサ。はい。ジェネレーション、もう言えんかったもいいわ。はい。ジェネレーションギャップですね。はい。上がる。上がる。今日の動画の本題は僕たちが結婚をするまでの経験したことを皆さんにシェアをしようと思います。とりあえず食べてきます。いただきます。いただきます。いただきます。旦那の名前が決まりました。たくさんコメントいただいた中で18の候補を皆さん出していただいてありがとうございます。ありがとうございます。トップ3だけ、3位がピーちゃん2票で、同率3位がハビー2票で、1位がトラタントラとかトラちゃんが3票でした。なので今後旦那の名前はトラで決定で、今後インスタグラムのストーリーは僕が投稿するものはドラゴンマークがついて、でトラちゃんが投稿するものにはトラマークがつきます。なのでインスタグラムのフォローもお願いします。お願いします。日常が見れたり見れなかったり。はい、とってもくだらないです。でも面白くはない。見てください。なんだそれ。はい。ってことで今回の本題、今から喋っていこうかなと思います。このビザ関連に関しては僕よりもトラちゃんの方が喋りがうまいかなと思うので、全てお任せしたいと思います。よろしくお願いします。投げやり男。はい。というわけで結婚の流れなんですけど、カナダにあるロンドンドラッグっていう薬局みたいなところに行って、そこで結婚用のライセンスを購入する。何それ。ここにライセンスが出るかな。なるほど。出ないかもしれませんね。はい。で購入をしてから日本みたいに婚姻届みたいなものを書いて役所に提出するっていうのではなくて、ちょっと変わっていて、そのライセンスを買った後に結婚式を執り行ってくれる人がいるんだけれども、お問い合わせをして、この日にちょっと結婚式をしようと思ってるんですけど予定空いてますかみたいな感じで、各市ごとに名簿みたいなのがあって、名前と電話番号しかないから、自分の場合はもう片っ端から連絡をしていってっていう感じだったかな。メールで？そう、メールで、それは Google でキーワードで探せば確かそのまま出てきてて、でどういうところでやるのかとか、どういう感じの式なのかっていうのも聞かれて、で自分たちはとりあえず書類手続きを終わらせればそれでいいっていう感じだったから、住所を伝えて当日実際に雅に来てくれて、誓いの言葉を交わすみたいな。そこでドラゴンはずっとなぜか爆笑をしてて、で自分とお友達2人、そう2人に頼んでたんだけれども、自分とその2人はもう号泣してるのになぜか1人爆笑してるっていうよくわからない状況だったよね。もうその立会人がバーって喋って僕たちがリピートするやつで、マジで何言ってるか分かんなくてほぼ意味不明で、単語もほぼ分かんなかったから、でもみんなは分かってるから結構泣いてるやんね。でもそんなこと言っていいよで、俺はよく分かんないから、とりあえずゆっくりその立会人の人が言ってくれる言葉をゆっくりゆっくり返す。そんな感じで繰り返して笑っちゃったね。もう笑うしかなかった。こっちは今までの道のりとかさ、やっとここまで来れた、太平洋を渡ってまでじゃないと結婚できないのかわーと思いながらも、でもこの機会ありがたいなと思いながら、いろいろと感極まって泣いてるのに隣で爆笑してるっていうよくわからない状況でした。ちょっと動画を出すけど持ってるよ。全然俺笑ってないと思う。笑ってたよずっとこんな感じで爆笑で爆笑してたよ嘘でしょ。ずっと笑ってたよ。そんなムード壊すやついる？うめえだろう得意やん。ちょっとだけ動画流してみます。ちなみにその動画まだ俺も恥ずかしすぎて見てない。誰も見たことない見たくない。いや、トラちゃんの場合は全然見てもいいと思う。俺の場合マジでやばい。なんで？いやだからその説明した通りもう笑っちゃうし、何度も単語を聞き返しよくないっていう感じだったから、俺はよくない
まあ、死ぬ前に見ようかな。 Please repeat. I solemnly declare, I solemnly sorry declare declare that I that I do not know do not know of any of any lawful lawful impediment. impediment. Why I って感じまあでも。結局いい思い出ではあったよね、うんやっと結婚できたし、うんっていうでその後自分たちと立会人のお友達2人のサインをしてもらって、うんその人が、役所的な手続きをしてくれて後日僕の当時住んでた家の郵便にライセンスが入ってたと郵送されたみたいなうん、感じで終わりです。そうだね。特になんか披露宴したとか友人バーッと呼ぶってこともできなかったから、ズームで俺は姉ファミリーお友達とかもう予定通り呼んでたんだけど、立会人の人が1時間か30分ぐらい早く来たんだよね。ちょっとドタバタしたね。そうで見れる人たちも本当限られちゃって、で見れない友達もいて本当になんか悲しかったなっていうそうだよね。うんそこが一番心残りかも。うん。まあただただ悲しかったからなんでそんなしんみりさせようとしていや本当にそうだったもん。悔しかった、うん、もっと見てもらいたかったのに。うちの姉ファミリーも途中から入れたよね。途中か終わりがけじゃないかな。なんか終わってからとかじゃない。まあでもねそれをずっと思い続けてもうんあれだから、まあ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 、うん、でも2人の良き人生の中のいい思い出だったかなと思う、印象深い。そうだね、うんでその証明書が届きました。でそこでやっともう2人は何何、まつげ濡れてない？濡れてない。本当？何涙流してる。流してねえよ。なんでこのタイミングで泣かなあかんの。ちょっとなんか濡れてる。濡れてません。濡れてない泣きませんこんなんで。本当に嫌だこの人。郵送でライセンスが届いて、それで一旦の流れは終わりだね。うんだからもうカナダ国内ではちゃんと2人は家族だけれども、日本では他人だね、うんっていう感じだから、結局、まあ、家族になったから例えばこの今住んでる家とかもその家の保険とかに関しても契約する時に2人の名前で出してるし、会社も家族として福利厚生保険とか、そういうのもちゃんと登録もできてるし、銀行口座を一緒に開くことができる連名でっていう、本当に普通のストレートカップルの人たちと何の差もない感じだね、だから本当に区別が何もない、もう平等に取り扱われるっていう感じだね、名字に関しても日本みたいに夫婦で同じ性別っていう厳しいルールはないと思うな、日本人夫婦でこっち来てる人たちはみんな同じ名字だもんね。そそれは日本の法律のまあで向こうもの方で籍入れてるからかな。こっちだけで結婚をちゃんと正式に結婚をして日本に届け出出さなかったら別にこっちで夫婦として別の名字で認められると思うけどっていう。そうだね。あゆは日本で出してなかったよね。誰？浜崎あゆみ。あ、そうなんだ。知らない？知りません。どこで結婚したの？オーストリア人と結婚したやん。あ、そうなの？なんかマニュエルだったっけ？知らない。知らない？知らないよそんなの。あゆに黙って勝手にさ写真集出して。知らないんだ。知らないです。いつの話？勉強した方がいいね。いつの話それ？10年以上前なんじゃない？何年？知らない。生まれてないかも俺。なわけねえだろ。ってな感じで僕たちが経験した結婚の流れでした、結果ね、結婚もできて問題なく家族として暮らせてる、何の不自由もなく。じゃあこの話の流れを簡潔にまとめてください。お願いします。はい、簡潔にまとめると、うん結婚するにあたってまず薬局で結婚用のライセンスを購入して、うんでそこから結婚式を執り行ってくれる人のアポイントメントを取って、日時場所を伝えた上で実際に結婚式の日に来てもらって、で薬局で買ったライセンスの紙に自分の名前と立会人の名前、サインを書いてもらって、その式を執り行ってくれる人にそれを渡して、で後日結婚したよっていうライセンスが郵送で届いて以上っていう流れです、1ヶ月ぐらいだね届くの。そうだね、結構早かった記憶ある、じゃあ最後ハートつくとこちゃんとできてる？見えてんのかな。もうちょっと近づけようか。なんでできてないやん。なんか汚いよハートが。何のハート？あ、いい感じだね。
かバッグがあった方がいいかな、色々が。黒があった方がいいかも。でこっち持ってってハートつくとこ。はい。なんやこれ。っていうことで、結婚にもし興味があったら参考にしてみてください。そして質問があったらコメント欄にコメントをお願いします。リクエストなんかも前回の動画で何件かいただいて、すごく嬉しかったので、なんかこんなことしてほしい、こんなこと喋ってほしいっていうのがあったらコメント欄にぜひお願いします。お願いします。コメントをいただけると嬉しいです。そしてチャンネル登録、高評価、コメント、インスタグラムのフォローをリンリンマークお願いします。5点セットです。リンリンマ。はい。ということで今日の動画は終わります。ドラゴンでした。トラでした。はい。じゃあねー、バイバイ。バイバイありがとうございました。